どうもカレンです。まずはチャンネル登録といいねボタンお願いします。皆さんもちろんこちらの藤江さんはご存知ですよね。あれやこれに関して孤軍奮闘されている方、まあ私もね陰ながら非常に応援しているわけですけども、まあ、あの方が今回ですねついに新曲を2曲、まあ、披露されていたということなんですけども、その前にね藤江さんといえばもちろんこのテーマ曲、これ、ほとんどの方が聞いたことあるんじゃないでしょうか。まあ、とりあえず聞いてみてください。あれをすればするほどあれがあれしてしまうのに、おかしいと言ったら変な人、それでも僕は伝え続ける、大変です、知ってください。信じてる、一緒に乗り越えよう。あれをすればするほどあれが愛してしまうけれど、僕たちの力で変えていけるから。でもね僕は諦めない、仲間がいるから。あれをすればするほどあれが愛してしまうけれど、みんなの力でひっくり返そう。素晴らしいですよね。これも本当名曲なんですけども、今回の新曲がこれまた本当に素晴らしい、もうご自身でもね結構絶賛されていたと思うんですけども、ではね、ちょっと聞いていただきましょうか。まずはこちらどうぞ。政調審議会を通じて自民党の政策となるという一つの政策決定のプロセスがデザインされているという、実は主たる活動の資金源は
ビル&メリンダ・ゲイツ・ファウンデーションでございまして、実は主たる活動の資金源はビル&メリンダ・ゲイツ・ファウンデーションでございまして、実は主たる活動の資金源はビル&メリンダ・ゲイツ・ファウンデーションでございまして。じゃあ最後に一問、一般論として伺います。国の保険政策が民間の、しかも外国の一実業家の意思で決められているとしたら問題だとは思いますが。全くそういうことはありません。そういうことがあったとしたら。ありません。ありません。以上です。いかがですか。素晴らしいですね。センスやばすぎでしょう。そしてもう一曲、これも素晴らしいの一言に、つきます。もうこれぜひ、お聴きください。もう私もね、何回も聴いちゃいました。ではどうぞ。ワクチン打ったら心筋炎だって、反ワクチンの人が騒いでますけど、全然気にすることはありません。質問の中で心筋炎というのが話題になってますが、これ前から言われている話ですけども、新型コロナウイルスに感染すると心筋炎、かなりの割合、それから結構重症の心筋炎になる方がいます。ワクチンでも心筋炎になる人がいるんですけども、確率的にも小さいし、軽症です。ほとんどの人は回復しています。ですから、ワクチン打ったら心筋炎があって、また反ワクチンの人が騒いでますけども、それは全然気にすることはありません。リスクよりベネフィットの方がはるかに大きいっていうのはその通りですから、特にワクチンについて何かが変わるということはありません。ワクチン打ったら心筋炎があって、反ワクチンの人が騒いでますけど、全然気にすることはありません。いやー、皆さんいかがでしたか。本当にセンスやばいでしょう。ということでね、今回新曲を2つほど聴いていただきました。ぜひ今後もね、藤江さんを応援してあげてください。ということで、今回は以上となります。ではまた。